ボールはピット離れ出ませんでした。こうなるとコースを取ろうとすると前付けということになります。いち早くホーム側へと出てくる5号艇の堤、早めに向けるのかどうか。この動きに中枠両者、斉藤と芦田は、そして内枠の2人、大谷、山本とホーム側へと出てきます。1人低段の奥で流しているのが富永。富永は6コースです。最後の準優勝戦第12レース、今インコースへ構えていきました。絶好枠1号艇太田和美、もちろん太田が圧倒的な1番人気に押されたこのカード。対抗人気はこの人、2号艇山本隆之。2連単の1、2は2倍を切って 1.9 倍。前方に3号艇の斉藤和正、斉藤も定番通りに3コース。そして地元5号艇堤昇が4コースのスローへとこれから船を向けます。今ゆっくりとボートを下げていったのが4号艇芦澤望。芦澤5角、6コースが6号艇富永雅人。1、2、3号、そして4、6、4対2の進入と分かれました。今日のラストカード、最後の準優勝戦第12レースはスタートまで10秒を切りました。インコースから1番、2番、3番、5番、4番、6番の体型です。準優勝戦12レーススタートしました。ほぼ横一線に揃った6選手、1番枠に向かって1号艇の太田和美が一気に逃走体制を固めていきます。山本が外を止めて刺していく。3号艇の斉藤が握っていきまして、内側を4番、5番、6番旋回、バックへ入りましたが全く寄せ付けませんでした。早くもぶっちぎった先頭1号艇太田和美。2番手は2号艇の山本隆之、その後ろ3番手争いが残り4艇大混戦。2番枠に向かいます。スタートは正常でした。一周2番枠、2番手争い飛び込んでくる5番と6番ですが、外を待って2号艇山本、これをかわしに行きました。内をついて4番、3番旋回ホームへ折り返した2番手3番手争いですが、外わずかに前にいるのは2号艇の山本。内側から5号艇の堤がやってきますが、外一定進行の前にいるのは2号艇山本の方。21マークの旋回です。2番手ですが、ターンマークに寄っていく5号艇堤を外を待ってかわしに行く2号艇の山本、旋回バックへ入った。2番手争いはアウト側から一歩前、2号艇の山本キープ。しかし一定審査、食い下がっているのは5号艇堤昇、2人が競っていると4番手にいる4号艇の芦田もやってくる展開。2周2マーク、またまた堤が潜り込んでくる2号艇の山本、ここも外を待って内をついてくるのは4号艇あるいは6号艇と旋回しますが、2番手は守っています2号艇の山本。上位体系が1番、2番、5番です。2番手、3番手、山本、堤の定冠が一定審判。粘る粘る5号艇の堤、しかし外側から前にいる2号艇の山本がここも堤の外を回ってかわしてバックへ入っていきました。ここで2番手3番手定冠広がった。そして山本の引き波にはまった5号艇堤の後ろから今度は4号艇の芦田は急接近。一気に迫ってくる4号艇芦田ですが、3番手は一定審前にいる5号艇堤、開いていく4号艇の芦田を望むでラストコーナー。3番手は5号艇堤が先に回るところ、4号艇構えて切り込む芦田は旋回。しかし3番手は5号艇堤が守りきって守なくゴール。先頭1番の太田五輪、2着が2番の山本、3着5番の堤、4番の芦田は続いて6番富永、ラストは3番斉藤五輪。